市民花火は地域を愛する皆様と打ち上げる思いのこもった特別な花火です。今年の市民花火担当は株式会社ベニヤ青木園花店です。テーマはビッサバ花火2013。去年は世界最高峰の花火競技会の一つでもあるカナダのモントリオール国際音楽花火競技会に出場しました。改めて日本の花火の素晴らしさを世界中に知ってもらいたいと思い出展したものです。作品テーマはビッサバ花火。今日は赤川2013スペシャルドラマとしてご用意しました。12日間にわたる花火ショーエンターテインメントをお楽しみください。